こんにちは、木下ゆうかです。今日はね、皆さんが今日の私のこの髪型についてざわついてるのが目に見えるかのようです。これはですね、本題に入る前にちょっと言いたいんですけど、お仕事の関係でね、この髪型にさせていただいたんですよ。どんな仕事だよって感じかもしれないですけど、これはですね、ちょっとヒントを言うと、私の大好きなあれのことをイメージしてやってもらった髪型なんですよね。はい、それはね、いつか解禁できるかなって思います。今日はですね、あんまり気にしないでください。今日は何をするかっていうと、すいません、大食いじゃありません。いやー、そうなんですよね。さっきでも大食い動画撮ったんですけど、なんかね、今夜中の3時近くなんですけどね、明日の動画の編集が終わってないんですよね。でも動画も撮っとかないと回らなくなるぞっていう感じなんですね。というわけで動画を撮っております。で、今日はですね、先日私YouTube のコミュニティにお悩みを募集したんですよね。今日やっとこれを答える動画を撮りたいと思います。皆さんたくさんのお悩みやらコメントありがとうございます。いや、ちょっと私ね、皆さんがね、真剣に悩みを書いてくださったんで、ちょっとね、なんかどれを答えていいのかめちゃめちゃわかんなくなって、すごく心が痛いです。これ全部に答えることができないから、いや、めっちゃなんか考え物ですね。ちょっと目が痛い。3時だから目が痛い。でも本当すいません。今回ね、答えられなかった人本当に申し訳ないです。またいつか答えることができると思いますので、ぜひその時もまたよろしくお願いします。はい、じゃあちょっと一つ目のお悩みいってみたいと思います。食欲が止まらなくって本当に困っています。どうしたらいいですか？これ私に聞く。私は食欲が止まらなくって食べてるんですよね。それじゃダメなんですよね。困ってるんですからね、この方は。でも食べるのを我慢すると爆発しちゃったりするから、適度に運動をする。で、なんか運動すればするほど自分の体がむっちゃ美しく引き締まっていくと、食べることにそこまで集中しないんじゃないかなと思うんですよ。で、あとはですね、体重計に毎日乗ることかな。なんか体重をさ、ボーンって増えてるやつを一気に減らすのって結構大変だと思うんですけど、数百グラム増えてるやつとかだったらちょっと一日の調整とかでなんとかなるじゃないですか。だからそれがいいんじゃないかなって思います。体重計に毎日乗ってたら、ちょっとやばいこの数字はっていうとこまで来たら、ちょっと食欲が収まるんじゃないかなって思います。はい、じゃあ次行きます。ゆうかちゃんにはたくさんの視聴者さんがいて、一部の人ではありますが、厳しい意見や悲しい言葉で傷つけられることがあるかと思います。私は周りにどう思われているかすごく気にしてしまいますし、他人からの言葉にたくさん傷ついてしまいます。時には悪意がないと分かっている言葉にも夜になって思い出して泣いてしまう時もあります。ゆうかちゃんも傷ついていないわけはないのに、こうして活動を続けられるのは強さがあるんだと思います。どんな風に考えれば気持ちが軽くなるのか、傷ついてしまった時の立ち直り方、参考にさせていただきたいです。いや、私は全然強くないですよ。強くないんですけど、もう結構ね、34年生きてますからね。っていう体勢はついてるかもしれないですね。私はね、嫌なことを言われたりしたら、その人の気持ちを考えるようにしてますね。この方はどうしてそういうことを言うんだろう。例えばですよ、私の髪型が変だ、お前の髪型変だなって言われたとしますよ。この人はどうして髪型が変だって言うんだろう。私の髪型は確かに変だ。大丈夫。そうですね。っていう感じですね。じゃあこれちょっと例がおかしかったですね。例えば、お前嫌いなんだよって言われたとしますよ。私は、どうして私のことを嫌いだと言うんだ。私はあなたに何かしましたか？で、もししていた場合、私が悪かったなと思って、別にそこは傷つかないじゃないですか。自分が悪いんですから。でも、何も悪いことしないのにそんなこと言うなんて、あなたはちょっと理不尽な人だなって思うから、やっぱ傷つかないですね。やっぱりそれもね、そんな傷つく必要もないかなと思うんですよ。だからなんか、何か言われた時とかに理由を考えて、そこで傷ついた、そのひどい言葉に傷ついたで終わらなくって、
こう理由を考えると自分が悪いじゃん悪くないじゃんっていう答えが出るから、悪いか悪くないかって出たら理由があったら傷つかないんじゃないかなと思うんですよ。その理由があってそれが起きてるわけだから、傷つくのってもう理由がない場合だと思うんですよね。ひどい言葉言われた時に。で理由もなくそういうひどいことを言う人っていうのはやっぱ相手はあんまり良くないんじゃないかなと思うから、そこで傷つく必要はないと思うんですよ。だから結果ひどい言葉を言われても傷つく必要はないかなと思います。だからそういうちょっと傷つけられるようなことを言われた時はそのことについてね理由を導き出せばいいんじゃないかなと思います。それがさ理由がもうどうしようもないことだとするじゃないですか。もう自分では解決できないようなことだった場合、それに対して言うっていうのもやっぱ相手がちょっと良くないじゃないですか。もう本人にはどうしようもないことなんだから。だから結果傷つく必要はないんです。そうだから相手にね何か言われることで傷つくことはないと思います。なんか私基本的に人のことを悪いっていう人があんまり好きじゃないんですよね。なんか思ったとしても相手に伝えるのって私はそれはできないから、別にその人のことを悪いとも私は言わないですけど、相手にしたくないかなって思いますね。はい、自分はいつも気楽に生きている人間なんですけど、友達に悩みを相談された時に何て答えればいいのかわからなくて困ってしまいます。悩んでる人の気持ちが分からず傷つくような言葉をかけてしまわないか心配です。ゆうかちゃんは友達に悩み相談された時どうしてますか？自分の思ったことをそのまま伝えてますか？でもこの方さめっちゃ優しいじゃんね。悩んでる人の気持ちが分からずに傷つくような言葉をかけてしまわないか心配ですって。そんな心配する？めっちゃ優しいじゃん。私はでも大体なんか相談された時にその時もやっぱり考えるんですよね。これこういう理由だから結果こういう風にしたらいいんじゃないかなっていうことを考えてそれを伝えたりするんですけど、でその相談された人がちょっと間違って良くないかなって思ったら理由をちゃんと言って、その理由から良くないんだよっていうことを言うんですよね。で相手がちょっと傷つくかなって思うようなことだった場合は必ずちゃんとこれにはこういう理由があってこうだと私は思うよって伝えるんですよね。でもみんなはどう思うか知らないけど私はこう思うっていうのを基本的につけますね。自信がないですからね、自分の意見にね。であとなんかそういうことを言う時は絶対に相手の人に、誤解をなるべく与えないように理由はこういう感じのことがあるので私はこう思うよっていう風に伝えてますね。そういう風に伝えれば傷つかないんじゃないかと思うんですよね。相手も誤解すると傷つくじゃないですか。だってこっちは相手の相談に乗ろうと思ってるんだから別に傷つけようと思って答えてるわけじゃないから、誤解が生まれない限り相手を傷つけるようなことはないと思うんですよ。でちゃんと理由があるからその理由をちゃんと相手になるべく伝わるようにして否定するときは否定してますね。でもそしてやっぱりちょっと相手の立場になってみて自分だったらこの言われ方したらちょっと傷ついちゃうなと思ったらその言い方はしないですね。なるべくちょっとソフトにやっぱりね人と人ですからね 100% 思いが伝わるっていうのは絶対ないですから伝わらなくて当たり前だからなるべく慎重にいった方がいいと思いますね。探りここのポイントならいけるか、じゃあ次のここはどうだ、ここもいけるか、じゃあもう一個ワンランク上げてみようみたいな感じで探り段階を踏むことは大切だと思います。いきなりねボンって入り込んでくるのはちょっと相手もね壁を作ると思うからそうならないようにちゃんと分かり合えるようにそういうのはね大事だと思います。人間関係ってね一番大変ですよね。もう今回のこの悩み相談のやつも人間関係の話がすごい多かったもん。あと食べ物の話ねやっぱり私ですからね。皆さん私食欲の相談とかダイエットの相談とか結構する人おるんですけどあんま参考にならん気がします。でも精一杯答えさせていただきます。手に届かない人に初めて本気の恋をしてしまって辛いです。どうしたらいいでしょうか。恋バナが来ましたね。私の場合はあんまり私人に恋をすることがないんですよ。だからその恋がうまくいかなくっても好きな人がいるだけで楽しいんですよね。何にもない状態よりはその恋がうまくいこうがいきまいが
好きな人がいるっていうだけで楽しいんですよ。でなんかそしたらなんか自分磨きも頑張ろうとか思うじゃないですか。でなんかその人が手が届かない人だったら仕事を頑張っていればもしかしたらその人の目に留まるかもしれない。だから仕事を頑張ろうとか思うじゃないですか。で本当に私もね実は東京に出たいなとずっとちっちゃい頃から思ってたのは、その手が届かない人にもうガチ恋をしていたわけなんですよねでもしもこの人の目に留まろうと思ったら私は東京に出て成功しなければいけないなと思ってっていうのも東京に出たいなと思ってた理由の一つではあるんですよね。実際東京に出た時にはそれが理由で出たわけではないんですけど、その頃には他の夢があって、それはなんかその中のちょっと何割かにだいぶ減ってましたけど、その夢ができる前では手が届かない人に目に留まりたいと思って東京に出てきたっていう時代もありましたね、私もね。はいだから手が届かない人好きになるのって辛いかな。私は楽しい自分が頑張れるいい方向に考えたらいいんじゃないかなと思います。手が届かないな、悔しいな、辛いなじゃなくて、手が届かないな、よし自分磨き頑張ろうみたいなね、がいいかなと思います。で友達がいないので休みの日は朝から夜まで寝てます。よく友達と旅行とかこれからの季節だとバーベキューやプールとか行く人が羨ましいです。学生時代に友達を作らなかったのが悪いのでしょうか。悪くはないよね悪くはないです。だって多分学生時代に友達を作らなかったっていうのは友達になりたいと思うほどの人に出会わなかったんですよね、きっと。いたかもしれないですよ、そのクラスに知れば友達になりたいと思った人はいたかもしれないですけど、その機会が生まれなかったんだから友達を作らなかったのは別に悪いことじゃないじゃないですか。でちょっと友達になりたいなと思ってても友達にならなかったっていうのはそれぐらいだったんですよ。この人とは絶対友達にならないといけないと思ってたらきっと友達になってるから、その時のねその視聴者さんがそういう判断をしたわけなんですよね。だから別にそれは全然間違ってないと思います。その時はそれが正解だったんです。で今その友達と旅行とかこれからの季節だとバーベキューやプールとか行く人が羨ましいですって言われてますね。私もねバーベキューやプールとか行く人羨ましいなと思うけどやりたいなとは思わないんですよ。そういう陽キャラ羨ましいなとは思うけどなりたいなとは思わないんですよ。だって私は陰キャですからそういうのっていいよね羨ましいよねって思うけどやりたいとは思わないんです。この微妙な違い分かりますか。でこの方もきっとね休みの日は朝から夜まで寝ています。バーベキューやプールとか行く人が羨ましいですって言っていますけど、バーベキューやプールに本当に行きたかったら今の時代なんかいろいろあるじゃないですか。ネットで友達を作ったりもあるし、ちょっと仲いい友達とかになんかさすごい私こういうの興味があるんだよねって言って伝えたりとかもうめっちゃバーベキューとプールに行きたいとしたらそれをさ言ってなんとかつてを作ってもらうじゃないですか。でもなんかいいなーって思って、でも私は休みの日は朝から夜まで寝ようっていうのはやっぱり寝るのが好きなんですよ。いいなーって思ってるだけだと思います。ないものねだりですから人は。寝るのっていいじゃないですか。で本当にやりたくなったらきっとそれを寝ることを思ってやると思います。なんで全然いいと思います。でもいいな私もバーベキューとかプールとか行きたいなとか思ったりするのも悪いことじゃないと思います。人間に不正解はないです。きっと何かしら自分を成長する部分があると思うから何でもかんでもやったらいいと思います。考えるだけでも全然いいと思います。何でもかんでも身になるんですよ。プールの時期ですが体型が気になって入るのがとても嫌です。でも食べるのが大好きだからやめられない。そこで質問なんですが、ゆうかちゃんはたくさん食べて太ったりしたことありますか？私はねたくさん食べて太らないんですよね。でも痩せもしないんですよ私は。でも私も今の自分の体型数キロ痩せた体型が理想の体重なんですよね。で大事な撮影とか何かイベントがあったりするときはその体重になるために食事制限をしたりしますね。でその食事制限は何かって言ったら大食いはやめないんですよ。3食はちゃんと食べるんですよ。でもこの3食の間に私はいつも間食をしてるんですよね。好きなお菓子を食べたりちょっと小腹が満たされるものを食べたりしてるんです
ですね。その時はやめますね。そしたらその体重がちょっと減ってくれるんですけど、でもなんかそのイベントが終わったらまた元の私の普段の間食をしている生活に戻るからすぐ戻ります。私は間食をやめたりしますね。で一番大好きな食べ物と一番苦手な食べ物を教えてください。難しい。一番って言っちゃダメだ。この質問難しいですよね。一番大好きな食べ物はね、まあお肉かな。めっちゃ脂が乗ったサシの入った柔らかいお肉が好きです。それと白米を食べるのが幸せです。苦手な食べ物、苦手な食べ物ってなんだろうな。私あんまり苦手な食べ物がないんですよ。なんか変な味だなと思ってもこんな味もあるんだって思ってなんか楽しいんですよね。食べることが好きだから。で苦手な食べ物、食べにくいものが嫌いかな。ちょっとめんどくさいやつが嫌い。骨がいっぱいあるなんか、鶏肉でもお魚でも何でもいいんですけど食べにくいやつ。あとなんか鶏の足とかね、肉がちょっとしかついてないじゃないですか。だからまあ苦手っちゃ苦手ですね。でも別に全然あったら食べますけどね手をつけない食べ物っていうのは多分私ないと思います。基本的に何でも食べたいです。ボーナスがめっちゃ少なかった。慰めて、ゆうかちゃん大好きだよ。私も大好きだよ。ボーナス少ないけど頑張れ頑張ろう。ゆうかちゃんに会いたいです。私も会いたいです。パンミがしたいですね。ちょっとねウームに頼んでるんですけどね。なんか7月すごく忙しいんですよね。なかなか計画が立たないですね。でも私も早く会いたいです、皆さんに。そして会いたいって言ってもらえることがとっても嬉しいです。周りが自分よりレベルの高い人ばかりで戸惑っています。ゆうかちゃんはそんな時どうしていますか？でもさ、周りに自分よりレベルが高い人ばっかりってすごいチャンスじゃない？なんかだって自分よりレベルとかいう言い方もどうかなと思うけど、怠けてる人たちが自分の周りにいたら自分も怠けていいんだってなるじゃないですか。で自分よりレベルが高い人ってなんか仕事ができるとか勉強ができるとかそういうことですよね。そういう人が周りにいたら自分もそこに追いつかなきゃって思うから頑張れるじゃないですか。でもかといって追いつけないからといって自分を責めることはないと思うんですよね。頑張らなくっちゃって思ってることが素晴らしいから、そんな自分を褒めてあげましょう。レベルが高い人たちの心に飛び込んでいる自分って偉いな、なんていう向上心の塊なんだと褒めてあげてください。私は中学に入学してから陰湿ないじめを受けています。陰口や悪口、シャーペンを隠されたり筆箱を壊されたりしています。教科書やノートなど学校のものは今のところ無事です。あさっても学校ですが正直行きたくありません。どうすればいじめはなくなると思いますか？私は何かしたのでしょうか？ひどいね。誰なのこういうひどいことをする人は。ね、私は何かしたでしょうかってこの彼女はさ言ってますけど、もう何かしていたとしてもそんなことするのはひどいじゃん。もう口で言えばいいじゃん。何かもう万が一何かしていたんだとしたら、ねえねえそれが良くないんだけどって言えばいいのに、陰口や悪口言ってシャーペンを隠すってさひどいじゃん。でもね、学生なんかどうしたらいじめはなくなると思いますかって、なんかさ学生時代ってさなんか言い方はちょっとあれかもしれないですけど、やっぱりちょっと未熟なんですよね。だから相手の気持ちとかを考えなくってそういうことをやっちゃうのかなって思うんですよ。相手の気持ちを考えててそれをやっていたらもうそれはサイコパスの人だと思うんですよね。でやっぱりそんなに深く考えずに多分やってると思うんですよね。ねえねえこれさ自分がやられたらどう思うって言われて、それを自分がやられたらめっちゃ悲しいって気づいたら多分やめると思うんですよ。でも自分がやられたらどう思う？やられてないし別に知らんしってなるのかな、この若いとね。でもこの方はさこういう風にやって、でもやっぱりね辛い思いをするじゃないですか。辛い思いすることはいいことではないんですけど、やっぱりその分だけ辛い思いをした人の気持ちが絶対わかると思うし、深く考えてあげることができる人になると思うんですよ。このいじめをした人たちはいじめられた人の気持ちはわからないじゃないですか。でも、この視聴者さんは
そのいじめられてしまっているから、いいことではないんですけど、いじめられてる人の気持ちがわかるじゃないですか。どっちの人の方が好きかって聞かれたら、私はその人の気持ちを考えてあげられる人の方が好きです。だからなんかこう苦しんでるのがね、悲しいですね。どうしたらいじめられなくなるんでしょうね、本当に。なんか何をしても悪い方向に転がったりするじゃないですか。で、先生に言ったり親に言ったりしてもなんかちょっと良くない方向になったりとかするじゃないですか。そのね、状況によりますよね。結構浅い感じだったら本人たちにちゃんと真剣に伝えて、なんでなのか教えてって言って聞いたらいいと思うんですよね。でもめっちゃなんか陰湿だったりさ、結構悪質な感じになってたら、それもちょっともう難しいのかなとか思いますし、でも一人で悩まないでいてほしいですね。誰に相談するかっていうのはちょっと考えないといけないし、難しいですよね。だって学校の先生とかもさ、先生が絶対正解をさやってくれるとは限らないじゃないですか。でもどうすればいじめはなくなると思いますかっていうのにも、やっぱりいじめてる人たちがちゃんと相手の気持ちを考えれるようになったら、そういうのなくなると思うんですよね。なんか想像力が欠如してるのかなと思います。動物をいじめたりする人とか、ひどいことをする人とかいるじゃないですか。そういう人ってね、自分がそれやられたらどう思うっていうのが考えられないのかなと思うんですよね。だからこの世の中の今いじめをしている人たちはちゃんと考えてほしいですね。自分がこのやっていることを堂々とみんなに言えるのかな。自分がされた時に何も文句言いませんか、甘んじて受けることはできますかって、文句なしで受けることできますかっていうことをちゃんと考えてほしいですね。で、私は何かしたのでしょうかって言ってますけど、こんなちょっといじめをする人に対してそんなことを考える必要はないです。何かをしたとしたってそれをすること実地の方が間違ってますから、なんかその原因があったとしたら、その原因を作ったことは悪いことじゃないにしても、ちょっとねトラブル回避するためにちょっと気をつけた方がいいかもしれないですね。視聴者さんが自分の身を守るためにちょっと気をつけた方がいいのかもしれないですけどね。でも何も悪いことはしてないと思います。でもそろそろね、次で最後にします。皆さんたくさんの質問ありがとうございました。お仕事から帰ってお家でご飯を食べていると眠くなってしまいます。何か目を覚ます対策、いい案はありますか？ないいやごめんなさい。私もめっちゃそれすごく悩むんですよ。私のしてる解決策は、例えば編集してると眠くなるんですよ、めっちゃ。そしたらもうその時は座って編集しないです。こう立ったり、すごくこう中国式の変な体勢で編集したりしますね。で、あとはもうなんかほっぺをもう結構な力で叩いたりとか。基本でもね、食べたら負けです食べた後ね、絶対どうしても眠くなっちゃうじゃないですか。だからもう大事な仕事だと思ったら食べるの我慢した方がいいですね。仕事終わってから食べた方がいいと思います。いやでもね、お腹空いてても眠くなる時は眠くなりますからね。それに抗えないぐらいの眠気の時はありますからね。私はね、こんな感じですね。皆さんたくさんのお悩みありがとうございました。もう全部答えたかったです。こんなに悩んでる人たちがいるなんて。みんなのお悩みに答えたいです、私は。またもしこういう回があった時はぜひよろしくお願いします。そして私の今回ちゃんとうまく解決できなかったと思いますが、もしも何かヒントになっていたら嬉しいです。これからも頑張ります。でですね、最後に私の最近の悩みを言いますね。もう今もう夜中の4時ぐらいになりましたね。4時なんですけど、もう寝る暇がねマジでないんですよね。撮影して編集してって、撮影の裏側の動画を出した時に結構皆さん大変なんですねって言ってくださって、すごく嬉しかったんですけど、 YouTube の動画を作るにあたって撮影はもうねそんなに大変じゃないんですよ。もう本当に大変なのは編集の方なんですよ。もう私ね最近さ、週に1回お休みをいただいて余裕ができたんじゃんって思うじゃないですか。でもね、昔の私はさ、毎日投稿していたといえど大体の動画が5分以内とかだったんですよ。最近の動画でも全然10分超えてる動
動画がすごい多いじゃないですか。で動画の時間が増えると、10分の動画作ったらもう単純に大変さも2倍になるんですよ、私の場合はですね。でなんで過去の私は、5×7=35で、35分の動画を1週間に上げたとするじゃないですか。でも最近の私は週6になりましたけど、10分の動画を6本上げてるとして60分じゃないですか。だからやっぱりね、1本減らしたところで過去の私よりも労力はもう2倍近くなんですよね。というわけでね、マジで今もうしんどいならね、動画の時間を減らせばいいっていう話だかもしれないんですけど、今の私はそういう動画を作りたいわけじゃないんですよね。今の私はその長いいろんなことをしている動画を作りたいから、そこを曲げたくはないんですよ、絶対。それだったら休みを増やすよっていう感じなんですよね。そこを妥協して5分に戻して時間を作ろうっていうのはあんまりしたくないんですよ。それは自分の作りたい動画を作って、動画の週上げる本数減らすよっていう話なんですよね。だからもしかしたらだからね、ちょいちょい休んじゃうんですよね。せっかく週1日お休みにしたけど、今日はお休みですってお休みにしたけど、お休みをさらに休んじゃう時がありますね。本当に悔しいです。編集がもっと早くなりたいです。それがね、悩みです。はい。でも幸せな悩みですね。好きなことをやっていて、それに対しての時間が足りないっていうのが悩みっていうのは、なんて幸せなんだろうと思います。私学生時代悩んでたことは、自分が何のために生きているかわからないっていうことにすごく悩んでたんですよ。でも全然嫌なことがあるわけではないんですよね。今やりたいことをやってないっていうことが苦痛でしょうがなくって、何のために生きているかわからないっていうことを毎日考えていましたね、学生時代はね。でも本当大人になって自由になったから、しかもそれ大人になってからの方が私はね、楽でしたね。お金を稼げる、もうアルバイトとかでもですよ、お金を稼げるようになってからはもう楽しくなりました。自分でお金を稼いで自分でお金を使えるようになってから楽しいですね。はい。だから学生さんとかでそういう悩みを抱えてる人がいるとしたら、今はさしょうがないじゃんっていう、親御さんのもとにいるんだから、大人になったら絶対に変わるから、その時に向けて頑張ろうっていう、もう年はね嫌でも取りますから。はい、という感じです。このお悩み相談大丈夫かしら。私何の答えも出ていない気がします。はい、皆さん本当に付き合ってくださってありがとうございました。では本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録ぜひぜひお願いします。皆さん動画の通知はオンにしていますか？登録ボタンの横にあるベルのマークをクリックしてもらえたらできます。オンにしてもらえると嬉しいです。では明日もみんなが美味しいものを食べて幸せに過ごせますように。バイバーイ。